ドリチです。2026年6月3日の台風6号は僕の住む愛知県豊橋市を直撃しました。雨よりも強風による影響が大きい台風でした。愛知県東部地方は3年前の2023年6月2日3日に台風2号の大雨による大きな被害を受けましたが、僕の畑では大雨による被害を受けにくく、これといった影響はありませんでした。雨っていうより風による被害を受けやすいんですが、ここ10年ぐらいは台風や強風による被害を受けたっていうのはほとんど記憶にありません。しかし今回の台風6号は風がすごく強くて、我が家では6月3日の午前0時から午前8時ぐらいまでの約8時間、ものすごい風を食らいました。僕が今年始めたイボタケ支柱を地面に刺さず、支柱先端をロープで固定するという新方法は、風速30メーター級の風でどうなったのかの報告です。そしてその支柱で支えていた畑の夏野菜がどうなったのかも見ていきましょう。パフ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 。それでは6月3日の台風6号による風がどんな様子だったのかを見ていきましょう。6月2日から3日になってすぐの午前0時頃から朝の8時頃までの夜中の間に風が吹き荒れましたので、動画や写真はありません。また暴風にも警戒が必要です。風の予想を重ねて見てみると、紫色の表示で20メートルと非常に強い風の吹くところがあるでしょう。瞬間的には35メートルの風となって、車の運転も困難になったり、物が飛散してくるような風の強さとなりそうです。では風と雨の予想を合わせて一緒に見ていきます。昼前が関東地方大雨のピークとなりそうです。これは豊橋市消防本部の6月3日水曜日の午前3時55分のリアルタイムデータです。僕は覚悟を決めて普段通り寝てたんですが、あまりの風の音に目が覚めてしまい、このパソコン画面を映し取って、瞬間最大風速は 25.1 メートル毎秒。東北東から風が吹いてるんだなぁと。累積雨量は50ミリとなってます。同じ頃、市内の雨の様子も見たんですが、僕が住んでるあたりの中消防署が 55.5 ミリの累積雨量、時間あたりの雨量も 12.5 ミリと、市内の他の観測値の中で一番雨量が多い状態でした。雨はともかく風は凄まじくて、風速20メートルから30メートル毎秒らしかったので、畑の夏野菜は相当やられちゃってるだろうなぁと考えながら、また眠りました。さて、僕の畑は今年また新しいことにチャレンジし始めたばかりです。台風が来る3、4日前にこの動画を作ってアップしたところでした。イボタケ支柱を地面に刺して使うのではなく、支柱の先端をロープで固定して2メーター10センチの支柱を約2メーター以上フルに長さを利用するという方法です。地面には3センチとか10センチとかほんのちょっと刺さっているだけです。普段の状態なら支柱がずれたり倒れるっていうことはないんですが、
風速30メートルの風が8時間近く吹き続けたようなので、どんな悲惨な状態になっちゃったのかなと、少々弱気な気持ちで朝を迎えました。ところが、支柱は何事もなくそのまんまでした。そして僕の畑ではその支柱に普通に夏野菜を誘引しているわけではありません。僕の畑ではイボタケ支柱に麻紐やビニタイで野菜を縛り付けているところは一つもありません。僕の発明した方法で作業が楽、野菜にとっても優しい、ダイソーの安い資材でできる誘引方法です。ミニトマト、キュウリ、ナス、ピーマンなどは釣り上げたり、これで吊り下げたりします。また、園芸用ネットを支柱のフレームに取り付けて、小玉スイカや黒ウリを空中栽培しています。ってなわけなので、支柱にがっちり固定されている野菜はなくて、風が吹けばある程度ゆらゆらと動く誘引方法で支えています。とはいえ、今回の台風6号では強風で長い時間もみくちゃにされたはずです。一夜明けた朝には悲惨な状態のキュウリが1本、他の2本もかなり重傷でした。ミニトマト3本はすでに 1.5 メートルから2メートル近く成長していて、どれも10本仕立て以上にしていましたので、ゼムクリップ& PE 平テープで誘引しきれていなかった長めの脇芽は6、7本は折れていました。パッと見何事もなさそうな小玉スイカやナス、ピーマン、黒ウリなども相当ダメージはあったはずです。台風後はそんな野菜への手入れに明け暮れていたので、写真や動画はありません。約2週間ぐらいが経った今日6月19日の畑の様子を見ていきましょう。
いかがでしたか？僕の新しい支柱の指示方法は台風6号の風速30メートルもの強風にもへっちゃらでした。生き物である夏野菜は被害が大きいものと小さいものに明暗がはっきり分かれました。あれだけの強風が夜中中ずっと吹き荒れたのに枯れた野菜が一つもなかったのには驚きました。いつもドリチーファンズをご覧いただきありがとうございます。ドリチーでした。じゃんじゃんじゃまたねー。